で、これからですね、先ほどちらっと出場出た鏡くん、彼、ですね、はい、鏡くん、そろそろ入ってきてもらえますかね。ですね、鏡選手は、第1回のドルフィンの回でも、金子くんよりも非常に速いドルフィンっていうか15メートル通過をしてた人間で、あと皆さん、特にブラジルのだったり、その海外で見られてる方、彼が英語の字幕をつけているエリックです。はい。では、エリック、鏡くん、古賀さんに、自分の体験だ、自分の経験、背泳ぎの、もう本当一流でやってたから、トップでやってたから、その経験を踏まえて、あと、いろいろ、なんか、一つだけ質問お願いできますか？はい。ですね。これは僕自身が選手の時もちょっと気になっていることで、ちなみに YouTube のこのライブのコメントにも1名されてる方がいるんですけども、構えた時というか、用意、提供待つって言われる前のその構えですね、足の幅っていうのはどういう感じで思ってますかね。ちなみにスタートのタッチ板のところって、僕、エッジ世代ではないので、あの、あまり使ったことはないんですけど、タッチ板ですね、黒い部分って結構滑るような印象があるんですね。で、そこをちょっと避けるようにして僕は足を置いていたので、ちょっと広めに置いてるような感じなんですけど、古賀さんのとかを見ると、結構狭めだったりとか、それも多分選手によって違うのかなとは思ったりするんですけど、そのあたりって、古賀さんの意見だったり、宮尾さんの、ジュニアに対する指導だったり、山崎コーチのバイメーカー的な視点だったりっていうところを一つお聞きしたいなって思うんですけども、どうですか？僕の普通にスタートの、構えだと、足は拳1個分開けてるだけです。で、結構スタートが速い選手が、構えてるところとかを見ると、割とみんな狭めで構えてるなっていうのは印象的にあります。だから中国のジョカヨ選手だったりとかも、彼の場合は、手のその幅自体もめちゃめちゃ狭いですし、で足幅もそんなに広げずに、飛んだ後の動作でこう伸び上がこう蹴って足が伸びた状態から足をこうやってまた閉じるっていう動作を僕の場合は省きたかったので、なるべくそのまま足をこう伸ばした後にもう自然にこうやって伸びきった時にはもう足がほぼほぼ閉じている。閉じてるっていうのはもうももとももをこうやってくっつけてベタってつけるんじゃなくて、その足先が揃うぐらいの感じにしてます。多分ほとんど結構トップの選手とかは割と本当にもう滑りたくないって人だったら今はエッジがあるのでエッジにかける場所もなんて言うんだろうな、ここがこの手のこの指部分が、足の指部分だとしたらちょっと長いですけどエッジのここですね。指の付け根っていうか足の、腹の部分、ここの腹の部分がエッジのすぐ上に来るように構えてます。そうすると体重がここで基本的にはこうグッて加わる状態になるので、つま先立ちをしてみると分かると思うんですけど、足のこの指のところでグッてこうやって立つわけじゃないんですよね、つま先立ちの場合は。指がこうやって曲がったここでつくんですよね。この付け根の部分でグッてこう押しながらつま先立ちになると思うので、だからほぼほぼスタートする時も足の裏全体とかかかとをつけて蹴るんじゃなくてつま先立ちの状態でジャンプをするぐらいのイメージでやってます。ただそれをするには足をこうやって伸ばしきった状態でこのまま荷重するんじゃなくて、ある程度その、バネが使えるようにちょっとかかとが浮いてるぐらいのイメージ、ちょっとかかとが浮いてるぐらいのイメージで、だからその陸上のスプリンターの人たちが100m 走を走る時にかかとをバタバタつけないっていうのと同じで、
だからといってもう本当につま先立ちのまま走ってるわけじゃなくて、少しかかとが浮いて、その反動で軽くかかとが触れるぐらい力が入った時で、それをイメージして背泳ぎのスタートも、飛ぶようにしてます。ありがとうございます。宮尾さんどうですか、今の。補足でも川見君が質問した内容で足の位置だったりとか、ジュニア選手で、やっぱその古賀さんと同じようにさせるのは難しいと思うんですけど、なんかどうですかね、古賀さんのその足の構えのところをどうジュニアに今。そうですね、やっぱり広すぎたりとか、もちろん足を広げれば安定はしやすいかなとは思うんですけど、ただジャンプした時に膝がどうしてもその内側に入ったり外側に開いたりしながらこうジャンプしてしまうっていうのもあるし、逆にこう足をくっつけすぎたままの状態でジャンプしようと思うとあまり力が発揮できずに跳躍力を出せない。なのでジュニアとかに関してもしゃがんだ時に、一番自分で安定するポイントというか、あんまり広すぎても立ち上がるのに時間かかるし、くっつけすぎても足首の硬さとかでどうしても尻餅ついちゃったりとかする足首の柔軟性によって後ろに倒れちゃったりとかする子もいると思うので、自分の中で足の幅を少し開いたところでしゃがんでちょっとつま先立ちこうなったところで一番安定するというか一番力が入りやすいポイントを人それぞれちょっと足の幅、微妙にちょっと違うかなと思うんですけども、それを一番安定するところ一番落ち着けるところっていうのを自分各自で、幅を調整してあげた方がいいのかなと、思います。そうですね、もう一流選手がやってるから、古賀さんがやってるからじゃなくて、やっぱそれぞれが練習の中で見つけていくっていうところが大事だ。分かりました。ありがとうございます。じゃあ山崎コーチ。はい。純也さんがおっしゃってた足首の固めるっていうとちょっとカチカチではないとは思うんですけど、バネの使い方、アキレス腱の使い方っていうのはすごく参考になるなと思って、やっぱり宮尾先生おっしゃったように、ジュニア選手すごい足首ぐにゃぐにゃ柔らかい人すごく多いので、水泳選手はジュニアで水泳ばっかりやってると、足首をグッと固めるっていう作業、陸上選手のように足首のバネで走るとかジャンプするとかっていうのが陸トレでなかなか取り入れられてないチーム多いような気がするんですよね。ですので結構水泳の最近速い人たちも中学生時代は陸上競技やってましたとかそういう方もすごく多いと思うので、水泳ばっかりだけじゃなくていろんな競技で水泳にも応用できる技術っていうのがたくさんあると思うので、いろんなトレーニングにジュニア選手は取り組んでほしいと思います。はい、ありがとうございます。とても参考になるアドバイスを。ありがとうございます。古賀さん、最後に何かありますか？そうですね、ちょっと金子君にも意見を聞きたいところではあったんですけど、なんだろう、ジュニアの選手ジュニアの選手たちに対して、言えることは本当になんか今は、まだ自粛期間中っていうのもあって、都内の子たちだったりとか首都圏の人たちは外で遊ぶっていうのも億劫だとは思うんですけど、僕自身も小学校とか中学校の時にめちゃめちゃ外で、ゲームするよりは外で遊ぶ方だったので外で遊んでましたし、で中学の時も、野球と陸上競技やったり、高跳びやってたりとかっていうのも全然あるんですけど、で今ですらだってもうクラシックバレエをトレーニングで、取り入れたりとか以前は空手の先生にいろいろ教わってたりだとか、そういった
もう本当に興味のあること、あとはその体を動かすということに対してプラスになることっていうのを積極的にするようにしてたので、まあそういうことをできるうちに、だからもう1ヶ月2ヶ月休んだのであれば、まずは体を動かし始めるところからやってみるっていうのも一つなのかな。もう泳ぐだけじゃなくて、もう本当に本当に遊びの中で体を動かすっていうのもすごく大事だと思うんで、そういうことも積極的にやってほしいなと思います。そうですね。そうですよね。いろんな始め方ありますもんね。鏡君、どうでしょう？質問、ちゃんと聞きたいことは聞けましたでしょうか？短い時間でしたが。まだまだあるんですけど、ちょっと時間的に厳しいですよね。そうだな、厳しいな。じゃあ、リアクションタイムについてちょっと聞きたかったんですけど、結構、なんか解説とかでリアクションタイムについてよく言われてたりするんですけど、そこの重要性ってどう考えてますか？リアクションタイム自体はそこまで重要視はしてないんですけど、一番さっき初めの方に言ったので、手と足を同時のタイミングで動かし始めるっていうのを、やってると、みんなよりも、一動作少ない状態で飛び出せるので、その分がリアクションタイムの速さにつながってるのかなっていうのは一つあるかなっていうのと、あとは本当にもうめちゃめちゃ調子がいい時とかはスタートの電子音、ピッてなる電子音がすごくなんかこう長く聞こえるので、鳴り始めのところで体を反応させるとかっていうぐらい集中してる時とかももちろんあります。その時はもうリアクションタイムもう本当に 0.5 切る、あれ 0.5 切ってたっけ前？聞いてました。0.48 とかぐらいまでいったんだっけ？はい。もっともうすごく隣でスタートダイブしたとき、スタートした瞬間に古賀選手消えます。持った。人って消えるんだなって本当に思いました。古賀さんレベルになると消えちゃいますもんね。もうすぐ一瞬でいなくなって、僕は50メートルでタッチしたときには、もう古賀君はインタビュー受けてました。絶対嘘。絶対嘘。1秒ぐらい、1秒でもうインタビューで。上がるの早っ。上がるまでです。はい、ありがとうございました。